きっと練習すれば上手くなるはず。朽ちた祭壇、パワーストーン、こんなすぐそこにあるのかい。恐ろしい敵って言っても全部テニスでしょ。パックンフラワーのでっかいのがいるのかな。宝箱だ。宝箱の中にパックンフラワー、なんか足あるんだけど。打ち返されたんだ。何それ、何それ。ん、あ、普通に打ち合いしとったらいいのか。普通に打ち合いしてるだけで、普通に打ち合いしてるだけでなんかダメージ減ってる。煽られてる、へへへへへって煽られてる。あ、お前もっと前だわ、ここだわ。あ、へそに打ってばいいの。へえ、もう怒ったぞー。これで避けると。カーブしてった。カーブしてった。ヒヒヒヒって。カーブちょっと僕打つな。しかもめっちゃ速いし、どうなってんだこのカーブショットとか。これお前レベル1の1面だろ。1面でそんな強くてどうすんのこれ。あ、ミスった。スペシャル打たんとダメか。ああ、ずれた。ずれたけど、なんか大丈夫だった。そもそも。これは、経験値あるな。あ、避けると経験値増えるのか。経験値というか、ゲージたまんのね。へえ、そうなんすか。取れません、取りません、ふふふふふじゃなくて取りません。あ、取れないときにあれをしよう。うわ、早かったね。ちょ、遅いこれ、遅すぎた。ずれるし、ペシーじゃねえよ。ここで狙い撃ちの時間が短すぎて。打つボタンええやないか。俺なんでさっきかなんで R 打ってんだ。ポコーン。デベスを打ったら倒れるのか。あ、クリアはした。宝もこの中に入ってんのですか。そうですか。いや、やばいな。ほんと、どんどん、下手になってるな、いろんなゲームが。モンハンすらもまともにできない。
しかもパワーストーン、どんな意思か見せてくれてないじゃないか。パワーストーン手に入れたって、宝箱開いた瞬間になんか見せてよ思ったね。次のマップ船にもコートがあるんかい。もしかしてあれかな、どうしても乗りたかったらテニスで勝てとか言ってくるんじゃない。真ん中に打ったらダメなんかな。さて俺は1回でこれクリアできるんだろうか。これまずど真ん中に打ったらポンポッポン、あ、打てなかった。やっぱりひたすらフラッと打てば、なんかイージーゲームできた。このイージーゲーム、はい、イージーです。このイージーゲーム、このイージーゲームどうしよう。大体ね、打った後ボーっとしてたら取れるわけないじゃないか。ポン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 、ため打ちもできる。素早く2回打ちよりため打ちの方がいいな。怖っ。溜めたらすごい音するね。星が出る前にちゃんと、もう出た瞬間撃ったりゃいいや。爆弾がある。これ何試合するの？あれか、セット3なんだってな。ボムが避けた、ボムが避けたぞ今。きっとね、もっとレベルが上がっていくとこんな簡単には。あぶね、この R でいいやんって R 押したら R が反応しないってどういうことこれ。そうか、多分ワンバンする前に R 押さんとダメなんか、よくわからん。これ取れんやろ相手。ラスト、これで勝てばおしまい。またやってもだな、これ R を押せばいいんだっていう R を押した瞬間に反応してくれないやつ。見えねえし、間違えて×を押した。曲がった曲がったポコーン。へえ、そんなことないよね。
ラケット壊れちまえ、あ、終わった。ラケット壊してしまえば破滅へのロンドンみたいな感じ。2-2だよこれ最初。危ない危ない。ヒーッと届かねえ。あ、こうなったら無理やな、うん。ショートクロスをひたすら打つだけでいい。アウトって、アウトって、そこでアウトはないで、そこでアウトはないで、その反射アウトはないで。また出た、この R 押したれってやつ。 R 押したら勝てるやって、だって R が出ないやつ。またポコン、またポコン。危ねえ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 。また R 打つとこだった。壊れた。パコーン。おい、もう一個開けたんぞ。ひどい。棒に当たった。棒に当たって勝った。棒に。ペコ。レベルだけどんどん上がっていく。これまさかとは思うけど、マリオこう走っていくんかな、ビヨーンって。どこまで行くんこれ。テレサが仲間なのかな。あ、ちゃんと船が動いた。あ、しかも動かせる自分で。まあ自動だけど。何かな。残念。ここにあるかもしれません。なんだこれ。あれは女王にとってとても大切だもん。あれとは何だ。女王が怒った。テレサ、テレサさん頑張って。鏡を避けながらテレサに勝て。ふわあ、もうテニスじゃねえやんそれ。テニスに鏡なんてねえぞ。テレサ取れよあれ。なんで俺横に打ってんのにまっすぐ行ったら。どうなんの、どうなんの。あ、反射されんの。すんげえ曲がったな。いやー難しい。普通のテニスじゃテレサは勝てないからこんなことすんの。なんでや。スパン。なんでスパンが出たんかが分かる。星状態だったからスパンってなのかな。わあ、スマッシュ来る。スマッシュカウンターできた。ど真ん中、ど真ん中なの。オッケー。
ど真ん中に行ったのに。テリサノさん、すんげえカーブが来る。あー早いのが来る。俺はもうあそこでは必殺技を打たない。またカーブショット。これね、こお願いだから、こう引いて。R のタイミング、ワンパンする前じゃないとダメだな、これ。もうこの横向くの、ほんとやめてくれ、これ。下がるしかないじゃないか、こう。マジでお前こそで使えんのか。ふざけんな。あれブロックしたん？どうなったんだ？わかんない。グッドがね、グッドのタイミングがわからない。あそこでグッドなんだ。これ何試合するんだろう。まだあるの。だからもう打つ前にこう この状態を保ってお願いだから、またある落ちてしまうし、もうこれ一生で成長しないわ。ここまで行くぞ。芸術使い切ってまたアホだ。芸術使い切ってしまうアホ。あー溜まってる。ほんとそれやめてほしいんだけど、これ。これ負けるんじゃない？このままいったら。に変えてきた。これほんとわかんねえもん。やばい、また来る。テリーさんが反応しないよ。待った、これいつまで行くん？これ。もうこのルール知らんわ。このルール知らんわ。先に何点取ればいいの？これ。セットポイントって言って。下がっ、この状態にしてほしいんだって本当に。ブロック。ブロックしたぞ。また入る。
まだ続くんこれ、いつまで続くんこれ、長くね。またそんなんする。あれだと。もう嫌だ。もう嫌だ。どっちに打つ？そっちかい。ちょっと待ってくれよこれ。またこの引いてくれた、無理だから、そういうのほんと無理だから、この画面ほんと無理だから、もう無理だから、それなんでここの状態になるの。もういいよ、前行くぞ俺。前行ったらこれ打ってくるでしょ、もうほんとに。俺はね、普通のテニスがしたいんですよ、普通のテニスが。普通のテニスさせてくれよ。なんで？なんで？なんで？また来る。また来る。で、これをぶっ壊されるでしょ。ったまーブロックしたけど、いい加減にせえや。こっちやー。もうつらい。つらい。ロブしろってこと？こうなるやん、ロブしたら。ふざけんなよ、あれ。あの鏡。鏡。R、もうあの R の星がフェイントでしかないよな、もう。これつらいぞ。このゲームつらいぞ。星が続きまくるのは何なんだろう。ほら、この星は何なんだ一体。この状態はなんでこれが出るんだ。早く打ちすぎ。ちょっとバカ野郎。俺のバカ野郎。やだーやだー。鏡が邪魔して見えなかったようだね。あ、そうか、これ3ポイント取らんと。3ポイント取らないといかんやつか。一戦一戦が長いな、ということは。この星だよ、星。もう星が出た瞬間に R を押してしまう。そして取れないっていうね。星が出ても出るときと出ないときがあるのはわからない。あぶね。
ど真ん中打ちましょう。今度はに、あと1点か。あと1点。最初の勝ちゲーが始まった。こっちか。この勝ちゲーが始まってしまった。この勝ちゲーが始まってしまったぞ。So easy とか。イージーゲーになりだした。いやー危なかった。やっと勝った。もうしんどいよ。なんで今鏡入れなかったんだろうね。これはしんどいな。毎回もしかして鏡が出てくるんかな。それ辛いぞ。毎回鏡で戦えて、これは辛いぞ。